ルート31。はい、それじゃあ、2019年、C 問題、大問の1の括弧4をやっていきたいなと思います。括弧4の問題というのはルート31、ルート2分の8で 5.5 で大小関係を求めなさいという問題になってます。この時に、ここを有理化します。有理化するときは分母と分子をかける、こうなります。なので答え4ルート2になります。で、4ルート2なんで4416、16ルートかけるルート2は、ルート32になります。その次 5.5 をルートにするときは、5.5 かける 5.5、 29.25、ルート 29.25 なので、大小関係としては一番大きいのがルート2分の8、その次がルート31、その次が 5.5 となるので、一番今回の問題は、選択肢としては O になります。はい、ありがとうございました。はい、それじゃあ括弧5番、をやっていきたいなと思います。サイコロ A の出た数をスモール A で、サイコロ B の出た目をスモール B で、 A と A分の 2B が素数である数をの確率を求めてくださいって問題です。その時に A がスモール A が1の時、 B は1、2、3、4、5、6と出てきます。2の時も1、2、3、4、5、6と出てきます。3の時も1、2、3、4、5、6と出てきます。4の時も1、2、3、4、5、6と出てきます。5の時も1、2、3、4、5、6と出てきます。6の時も1、2、3、4、5、6と出てきます。そしたら、ラインにしていけば素数の数が当てはまれば OK です。素数というのは自分の数で割れるか、もしくは、1しか割れない数です。なので2、3、5、7、11、13、17、19、23という数になります。ラインにしていって素数なるものを見つけたらいいので、これになります。1の時になります。これはなりません。で、3の時もなりません。4の時もなりません。5の時もなりません。6の時もなりません。 A が1の時だけ B が1じゃないと、素数になりません。その時 A が2の時どうなるかというと、これは違います。当てはまります。で、これも当てはまる、当てはまらない、当てはまる、当てはまらない。 A が2の時 B が2、A が2の時 B が3、A が2の時 B が5の時に素数になります。その次3の時は、なりません。で、これもなりません。これになります。で、その次が、これはなりません。で、これもなりません。で、これもなりません。B が3の時、A が3の時 B が3が素数になります。その次 A が4の時どうなるかというと、ならない。ならない、ならない、なる、ならない、なる、この数だけなります。 A が5の時はどうなるかっていうと、ならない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 、なる、ならないです。 A が6の時どうなるかっていうと、ならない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 、622なるってことなので、全体の数は、6636、サイコロが2回されたの全体の数が36で、素数の数が1、2、3、4、5、6、7、8、9、
9なので答えは4分の1が答えになります。ありがとうございました。はい、それじゃあ大阪問題大問1の括弧6の解説やっていきたいと思います。袋の中に何個か分からないんですけど、黒石の碁石と白石の碁石を入れてますと。で、無造作に40個取った時に白石が8個で黒石が32個になったと。で、その後に白石を100個入れて、その後無造作に40個入れたら白石が12個、黒石が28個の問題となっています。ここで大事なものは標本調査のやり方と、あともう一つは連立方程式を作るということが大切になってきます。はじめ、碁石の数がわからないので、碁石、碁石の数 X 個とします。で、その後に黒石がわからないので黒石を Y 個にします。そしたら全体の数が X で黒石の数が Y、 そしたら比としては全体40の時に黒が32なので40対32と出てきます。なので 32X 対 40Y、 X イコール4分の 5Y になります。これを丸1番にします。で、その次に白石100個入れたということは碁石の数は X たす100です。で、黒石の数は変わらないのを Y にします。なので全体の比としては X たす100、黒石の比が Y、それに対して全体が40に対して28なので40対28になります。そしたらこれを計算すると 40Y イコール 28X たす2800で、 X は4分の 5Y を代入します。そしたら7735移行したら 5y イコール2800となります。なので y は答えは560個になるって答えです。はい、ありがとうございました。